ちらのカードは2時間無料で使えます。はい、2時間は無料ですので、はい、そこから6時間後はこの4つになります。後払いです。あと払いです。この時間までは無料で過ごせます。この時間過ぎてからは延長料金がかかってきます。そうです。他にカードお持ちですか？2枚、3枚、4枚。このカードも使えますので、はい。これまでに取引もらって取り出してます。